どうだいく？違うよ、さっきのとは。あ、子供いる？よし、行こうか。暑いよ。ゴリラみたい。入っちゃった。上手だね。面白いやり方だね。ストローみたいにしてるのかな。和紙をさせるという大変苦しい選択をせざるを得ませんでした。その
後に戦争が終わり、ゾウのいなくなった動物園で決して明るいだけのものではありませんでした。しかし私たち上野動物園はゾウの明るい未来のためにこれからも全力で飼育展示をしていきます。ぜひ応援してください。